福岡から帰ってきた感想を言うわ。まあ、非日常は楽しいんだけど、まあ、日常の今長崎にいるんだけど、これをどうやって楽しめるかっていうのが意外と大事になってくるのかなって思ったんよね。うん。環境変わることは、まあ、楽しい。何もしなくても楽しいし、なんか何かやってみようかなっていうのが自然と生まれてくるんよね。だから、この何もない日常で、それを生み出すのって意外と難しいから、意識的にちょっと動いてみようかなっていうふうに思うね。うん。まあ、まずは、なんか、少しでも興味があることは、俺は結構やるタイプなんだよね。で、意外と、なんて言うんだろう、うまくいくこともあるし、あんまり、っていうこともあるんだけど、まあ、とりあえずやってみるっていう感じかな。ということで、今日も頑張っていきましょう。バイ